肉酸アクアパッツァ作りながら。うん、撮りましょうか。構造さんが作った、そう何やったっけさっきの。絶妙やね。絶妙。わ、これはすごいわ。本当。いい加減だな。どうやろう。いやでも早いね。0.3歩とか歩くスピードより速い。小走り。え、嘘だ。また。
飛んでた。